リュースタート。はい、どうも皆さんこんにちは、こんばんは。プレミアムチャンネル V のプレミアリュウでございます。ということでですね、今回はオリカ講座ではございません。なんでかって言いますと、オリカ講座もいいんですけれども、そういえばオリカ講座だけいっぱい出していて、自分のオリカあんま作れてないんじゃないかなと思いまして、今回は自由気ままに作っていきたいと思います。ということで、今回作っていくのはですね、じゃん、こちらになります。ベジットですね、こちら。はい、ベジットブルー、 UGM4 段のシークレットのベジットブルーを作っていこうかなと思います。今回からね、レプリカの制作動画もね、動画に出していけたらなと思っております。はい、ということで、では早速無駄話もなんで、喋りながら作っていきましょう。ということで、まず箱押しをしていきます。箱になれば以上があったな。今回は銀箔です。レプリカなんでね、銀箔を使っていきます。で、今回ももちろん天使箔を使っていこうと思いますので、天使方式でやっていきましょう。ではラミネーターを温めておきます。で、ラミネーターの台紙も準備しておきましょう。銀箔を1枚取り出す。重ねて銀箔を上に重ねます。今回はオリカ講座ではないということで、オリカを作る過程を皆さんにね、見ていただくというものになります。で、今撮影してるのはね、夜中なんでね、声静かめでね、行かないといけないわけですよ。はい、ってことで、今回は、普段なら4つ止めないんですけど、4つ止めましょうか。シワにね、したくないんで、なるべく完璧にオリカを作ってみたいんでね、今日は1枚だけなので、4つ角止めてみました。はい、では剥がしまして、きれいに剥がしましょう。で、こう四隅を出たところをペタペタと貼っていくと。はい、こんな感じで。で、まだラミネーターって温まってないので、このまま放置しておきましょう。でですね、なんで今回からレプリカを作るようになったかと言いますと、私、プレミアムチャンネル V、とうとう収益化になりまして、これも皆様のおかげです。ありがとうございます。ということで、収益化が始まったということで、メンバーシップを作れるようになったんですね。で、そのメンバーシップで特典がございます。メンバーシップを詳しく紹介する動画もね、後日投稿しようかなと思っているんですけれども、なんと今回メンバーシップを登録してくれた方、3つのレベルがあるんですけども、その2つ目のね、レベルに加入していただきますと、実際に動画で使った私の使っている箔をね、皆様にご提供したいなと思っております。ということで、箔絵ってなかなか描くの難しいんですよ。なので、その箔絵を自分では描けないけど、オリカ作ってみたいなっていう方はぜひ入っていただけるとありがたいです。ということで、はい、まだ頭んねえな。いやね、自分もね、オリカの箔絵を描いているんですけども、箔絵はね、相当時間かかります。はい、短くて1時間、長くて12時間ぐらいかかりますね。ほんと細かい箔だとそれぐらいかかってしまいますね。大体平均 3,4 時間ぐらいかかってしまいますね、やっぱり。はい、ということで、今回は UGM4 段のベジットということでね、いやもうかっこいいね、これ。マジでかっこいい。これ演出もかっこいいんですよ。実はプライベートで、私の、LINE の背景、こちらのベジットの演出を、使っております。私の LINE の背景は。はい。なので、これかっこいいからね、演出も。うん、本当にかっこいいと思う。これと悟空3の演出はかっこいいですよ、やっぱり。ということで、そろそろ、温まってきましたね。ということで、通していきたいと思います。では、通しまーす。イン。ということで、通している間に、次はこっちの方のやつに、貼り付けます。はい、ちょっとまだ心配なんですよね。まだ1回目通しただけじゃ、ちょっと今温まったばっかりなんで、2回通しておきます、念のためにね。本当なら1回でいいんですけども、ちょっと私ちょっと今回心配なので2回通していきたいと思います。はい、では、詳しく説明しましょう。今回私が作った、メンバーシップですね。メンバーシップは、レベル1、レベル2、レベル3ってあるんですけども、大体オリカの情報で言いますと、レベル1に加入してくれた方はですね、私の、コラボしたやつを除く、イラストを配布したいなと思います。オリカで使ったね、実際に私が描いたオリカのイラストとかを皆様にご提供できればなと思っております。私も結構いろいろ新作でオリカ作ったりするので、そのイラストを配布しようかなと思います。はい、
で、レベル2なんですけども、レベル2はですね、こういう感じで、まあ、さっきやった、まあ、こやつらですね、こやつら。こういう感じで、まあ、白鋭をね、提供していけたらなと思っております。ということで、レベル2のやつは白鋭提供で、レベル3はですね、私が作った、まあ、毎月の新作オーリカを、まあ、プレゼント企画にして、プレゼントしたいなと思っております。はい。ということで、さあ、投資終わったので、剥がしていきましょう。まあ、詳しい動画はですね、また後日投稿しますので、まあ、とりあえず、まあ、メンバーシップに入るといろいろ特典があるよという、まあ、ただそれだけの動画でございます。まあ別に折り替え以外もね、特典はいろいろあるので、はい、ということで剥がしまーす。ペリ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 ということで、まあこっちは使いません、こっちを使います。ということで抽出した箔はこんな感じです。はい、どうでしょうか、結構綺麗にできたんじゃないでしょうか。はい、ではこれをベジットブルーの上に重ねていきます。でね、今撮影日がね、バリバリテスト期間なんだよねだからテスト勉強しないとちょっとやばい、てか相当やばい。はい、今回あーとずれてしまった。だからそろそろテスト勉強しないといけないんですよね。もうテストまで残り3日ぐらいしかないんでね、ちょっと危ないんですよね、全くテスト勉強してないんで。で、合わせたら通していきます。イン、ではその間に、はい、じゃ白塗りする用のペンですね。こちらペンテルの修正ボールペンの、まあ、極細タイプと、ペンテルのホワイトのこれは中字ですね、中字のタイプのやつですね。はい、さっき使ったこいつは使いません。はい、ということで投資終わりました。ってことで剥がしていきましょう。ペリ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 ということで、はい、箔がしっかり転写されました。はい、いかがでしょう。では次に白塗りをしていきましょう。いいですね、こういう風になんか1日1枚ぐらい折りか作っていくといいですね。まあ1日1枚ぐらいのペースだったら全然折りか作り楽しいんですけど、まあ、何枚も1日さ、あのオーダーとかで作っているとさすがにちょっと精神的に来ちゃうんですよね。マジで大変なんですよ、この1日に何枚作る、この白塗りの作業がね一番大変ですね。はい、まあ、私はこういう感じでね、ペンで実際に白塗りのやつを描いているので、とてもとても大変です、これは。ということでなぞり終わりましたので、中を染めていきます。では染めていきましょう。このね、よくね白塗りするときもなんかコツありますかとか言われるんですけど、まあ、コツはまあムラがないように塗るやつですね。はい、ムラがないように塗ってください。あとはまあ、あの同じような感じの濃さでね、染めていくことが大事です。ちょっとね、あの欠けている部分とかあるとそこから、光が漏れてしまうので、なのでしっかりと白塗りをしてあげてください。普通はこんなにね、いっぱいインクを出さなくてもいいんだろうけども、まあ、私の場合はね、インクをいっぱい出して塗っております。はい、ということでできました。白塗り。まあ大体こんな感じでいいでしょう。はい。ということで次は、ホログラムを貼っていきたいなと思います。ホログラム、なんてこれなる。まあオーロラでもいいんですけど、やっぱりレプリカはホログラムですよね。まあ合わせてあげて、はい、こんな感じで合わせてあげて、まあ、本来ならスキージとかがいいんですけど、まあ、ないんで、まあ、私の場合は定規で押し出しています。ほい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 、うん、まあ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 、いいんじゃないでしょうか。はい、大丈夫だね、うん、大丈夫です。では周りをカットしていきましょう。カッターナイフを使うときは皆さん気をつけてくださいね。よし、はい、you
はい、こんな感じで、で最後に最後に門丸くんをしてあげます。はい、すると完成しました。こちら UGM4 段のベジットブルーでございます。どうでしょうか。はい、こんな感じで、しっかりとね白押しもされて、キラキラ光ってかっこいい感じになりました。裏面はこんな感じです。ホログラムですね。はい、ということで、今回は、UGM4 段のベジットブルーのレプリカを作ってみたという動画でございました。ということで、この動画がもしよろしければ、チャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。はい、ではまたオリカ講座もね、どんどん解説していきますので、もしわかんないことがあるよって方は質問ください。では、せーの、バイバイ。最後まで動画を見てくれてありがとう。最新動画、関連動画は上のボタンを押してくれよな。チャンネル登録、高評価よろしく。それでは、せーの、バイバイ。